こんにちは。こんにちは。小原大水佐です。小原田博美です。イルカの時間です。よく困った時の神頼みっていうじゃん。そうだね。なあ、うん。すがりたくない気持ちわかるよ。なあ、うん。うん。でもね、やっぱりさ、そういう最後にすがれるものがあるかどうかって大きいんだよね。そうだね。な、うん、神様がいないよそんなのってね、いらずねえよなんつってるとさ、結局はもう自分の力だけで、ね、やっぱり解決しなきゃいけないってなると結構大変なこといっぱいあるよ。もう最後はと思いながらさ、ね、手合わせてさ、なんとかしてくださいって言えるっていうのは大事なことだよな。だからやっぱ SOS を言える人って強いと思うよ。そうだよな。だからほら、ちょっと流行ったさ、大泉さんがさ、なんだっけ、あの主演をやった「こんな夜更けにバナナかよ」ってあったけど、彼だって自分の体がね、あの不自由な人のが一人暮らしをする物語じゃない。わがままなんだよな。わがままだけど、できないからやってよって。そうだよな。でもそこに惹かれて、みんないろんな人がサポーターとして集まってくるわけでしょ。そうそれが、いや、あの障害を持った人はひっそりとね、誰にも迷惑かけず、ひっそりと暮らしていくんですったら、寂しいよ。そうだよな。まあ大体ね、迷惑かけないでね、生きてる人なんていないんだからさ。まあね、その大きな意味で言うとね、だからよくさ、あと誰も助けてくれないっていう、そういうセリフもあるじゃない。誰も助けてくれないっていう時に、本当に助けてって声を上げたかどうか。そうだよな。助けてほしいって気がつかれてないだけかもしれない。察してよっていうの気持ちも分かるわけ。困ってんだよ、察してよって。でも察せない、そういうコミュニケーションが普段取れてなければ、そうだよな、してもらえないね。そう、分かんないからな、周りは。いや、本当にね、例えば親子であろうと、兄弟であろうと、夫婦であろうと、やっぱり分かんないよな。よく言うじゃん、やったっけ、子供食堂とかさあるけどさ、その今の子供たちはさ、その家が貧しくてもさ、やっぱりいい服着てたりな、でスマホを持ったりすると、分かんないってもあるからな。そうだね。昔みたいに明らかになんかすごいボイプロの服着てるとか、そういう子って今いないんだってね。そうだよな。だから俺なんかも子供の頃ってさ、ズボンだったら膝な、膝当て、次当てしたりさ、膝当てつけたりとか、肘とかだってさ、そうやってお下がりでしたもんだよね、昔は。そうなんだけど、いつも同じ服着てたよな。そんなんだったけどな。今はもうみんなさ、本当に、なんかブランドの服着たりな、リサイクルショップもあるし、例えばその本当に安くやってる、私の大好きな島村とかさ、あいつら300円とかでさ、そうだよな、トレーナー買えたりとか500円で買えるもん。1000円あれば上下買えるもんな。そうだよな。それはな、それでいい知恵だと思うんだけど、だけどもさ、やっぱり本当に困ってることがね、伝わっていかないとこもあるよな。ゲーム機持ってたりとかね、そうだよな、するとゲーム持ってるじゃんって。でもそれは本当にお父さんとお母さんがもう朝から晩まで、もう働かなくちゃやっていけなくって、子供を一人にさせるのに時間を持て余す、ね、あちこち出てっちゃったら困るから、ゲーム機さえ買っとけば、うちでおとなしく待ってるから、行って清水の舞台から飛び降りるつもりで、ゲーム機買って与えてるかもしれないし、そうだよな。その背景をさ、知らなければさ、ゲーム持ってるし、裕福じゃんって思うよね。そうだな。まあ、ただね、その本当、大変な最中にいるときにさ、なかなか助けてって言いづらいところもあるしな。そうだね。で、かえってやっぱり、その、辛さの中にいろんな、こう、いろんな人が好意を持って、動いてくれてもさ、なんかそれが逆にね、ちょっと煩わしく感じたりすることもあるだろうしさ、助けてねみたいなね、そういうとこもあるからな。助けてほしいんだけど、ちょっと突っ張ってみたりね、私は大丈夫みたいなね。だからちょっと落ち着いた時にね、パッと発信してみるとかさ、まあそういうことは必要かもしれんな。そうだね。これは本当に難しいと思うから、なんとなくなんだけど、やっぱり本当にコミュニケーションが下手な人が増えてきたと。まあそうだな。表面的にも、内面的、まあ、内面的なコミュニケーションは難しいと思うの、どこまで心を奪って話すかっていうのは。そうでも表面的なコミュニケーションもやっぱりどんどん下手になってるような気がするな。そうだから、コミュニケーションっていうのはさ、決してそのな、あの物事正直にボンボンぶつけるだけのことちゃうからな。なんとなくこう、まあ日本的な、なんとなくこう匂わせるみたいな、そういったものも
あるだろうし、あとだから、ね、そう、だからさ、逆に言えばその昔の人ならパッと察したことが、うん、ね、あの人、うん、ちょっとあれっていう、ね、変だよって、うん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 、ちょっとなんか声かけてあげなきゃいけないよとかさ、うん、そういったものはなくなってきてるよね。そこにおせっかいおばさんみたいなね。そうそう、うんうん、だからあれね、要するにコミュニケーションっていうのはその家と家ね、うん、あれ地域のね、うん、昔ならさ、うん、道路で遊んでるわけだから子供たち、うんうんうん、それからあと井戸端会議、うんうん、あそこに住んでとかね、そうそうそう、うん、だから井戸端会議でベラベラ喋りながらさ、うん、洗濯したり、炊事したりさ、うん、する中でさ、うん、いろんな情報が入ってくるのがあったじゃん、うん、今さそんなんないから、うん、隣に誰が住んでるかもわからないっていうのはその団地もあるしね、うん、道路で遊んでる子なんかいないから道路で遊んでいけないってね言われてるからさ、なんかそれどっちがいいかなんだよね、うん、だからその例えば殺伐とした都会が嫌で、うん、田舎に行ったら、うん、もうなんか敷地の中にニュって人が入ってきてとか、うん、昨日どこ出かけてたのって、うん、なんで出かけてたのしてたのみたいな、うん、それが気味悪く思うような人もいるわけよ、うん、でもその田舎っていうかその地域とそれが当たり前だから、そうだよな、どこ行ってたの、うん、どこどこに行ってたのって、それで住むことが、うん、そうやって聞かれてなんかまるで感知されてるみたいに感じちゃったりとか、うん、そうだな、両方の面があるからさ、どっちがいい悪いって言えないんだけど、うん、まあでもやっぱりこれだけいろんなもうなんか殺人事件なんてもう当たり前のようにあるわけじゃん、なんか、うん、そうそうそう、そういうので東久留米でもね、うん、あったよね、そうなんだよね、こんな時代じゃなかったよ昔、そうだからさ、やっぱり外をさ歩いてる人が多くてさ、うん、あれ子供たちが遊んでたり、うん、みんなが道路でなんか喋ってたり、うん、するとさ、うん、あんまりこうそういう、犯罪者もさ、うん、入りづらくはなってくるよなと思うんだけどね、あいやでもなんかちょっとやっぱりなんかじわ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 なんかおかしいよねっていうのはやっぱり肌で感じることがあるよね、うん、こんなしょっちゅうしょっちゅう人が死んだりとかさ、うん、しょっちゅうしょっちゅう大きな事件が起こったりとかさ、うん、いや昔もあったんかなって、うん、でもやっぱり人と人との関係、うん、っていうのは大きいと思うよ、うん、うん、その地域のつながりみたいなもんはな、うん、うん、だから昔の殺人とやむにやまれぬ、うん、ことでなんかもうどうしようもないってあるけど、うん、今は簡単にさ殺してみたかったから、うん、スッとカッターナイフで切ってみたりとかさ、そうだよな、刺してみたりとかさ、うん、それゲームの影響だとかって言うと、うん、ゲームを悪者にするなってまたこの騒ぐ団体がいたりとかさ、うん、まあだけどさ、ね、まあ、でもさやっぱり、うん、外遊び子供たちがさ、うん、外遊びしなくなってるし、うん、な、うん、親とっていうか親と大人との関係もさ、うん、まあ怒られたりとかさ、本当だ、ね、そういうこともなくなってきてるしさ、うん、謎と家にこもってさ、うん、なんかゲームやって遊んでるわけでしょ、そう、ね、でゲームの中のバーチャルな世界で友達作ったりするわけでしょ、そうだ、ね、それで、まあ、でもオンラインで使うね、うん、その外の人とつながって変な大人とつながって呼び出されてみたりとか、うん、脅されてみたりとか、顔も知らないんだからさ、それとなんかそれとなんかこう友達になってしまって見てしまったりするわけでしょ、その、うん、ゲームの中でな、うん、うん、やっぱりそういうのってさ、うん、まあ、どう考えてもおかしいよね、これからそれが当たり前になってくるのかどうかわからないけど、うん、だから、うん、本当の自分じゃなくてゲームの中の自分がなんか自分みたいな、うん、なんかそう、だからそれだけが一人歩きしていくみたいな、なあ、アイデンティティっていうのがさ、うん、自分をなくしていくわけよな、うん、自分は何者かっていうことがね、うん、そう、うん、でゲームの中ではなんかできたりするからね、うん、うん、神が崇められたりとかさ、でも現実になると何もできなかったりする、 それはそのギャップっていうのも大きいしな、うん、うん、ね、うん、だからそれこそ、ね、よくはドラえもんとかでのび太くんとかがさ、こう野球やってさ、うん、なんかカーンと窓から座ってさ、なんか取りに行って、そうそうそう、コラーって怒られるとかさ、な、うん、ああいうことがもうちょっと起こってもいいような気するけどね、そうだな、うん、うん、それと親はあまり行ったりするわけだしさ、そうだね、だそこでまた一つのコミュニケーションができるわけでな、うん、うん、だからまあ本当ね、うん、まあ、神様という存在にさ、うん、ね、いろいろお願いする前にさ、うん、その周りにいろんなね SOS を出すのも大事かもしれないな、うん、そうね、うん、だからやっぱさ、やりにくいことうんでやっぱり課題だよねテーマ、うん、なんかいや人にどうしても頼れないんだよねっていうのはもしかしたらそれを今世この人はテーマにして、うんうん、人とそういうことで関係を作っていくっていうのが、うん、もしかしたら本当のテーマかもしれないしね、そうだよな、生きていくテーマ、うん、そうだよな、ヒントかもしれないしね、そうそうそう、うん、だからそういう状況が作られるということで、であってさ、そうだね、うんうん、だからその本当にテーマをクリアするためにある状況っていうのは起こってくる、うん、だからそこでさどう生きるのか、うん、だから今までとは違うことやった方がいいのかもしれないしな、うん、
だからまあ全てではないけど、よくほら、体がどんどん不自由になっていく病気の人では、うん、もうバリバリ仕事してる人が多いよね。多いよね。で、それの人がまるで全く真逆な、うん、たくさんの人に助けてもらわなければいけないような人生を歩む。なんじゃこりゃと思うけど、うん、その両方を今世体験するっていう、魂のテーマかもしれないね。そうだよな。で、またバリバリしてやってきたことが、お役に立ってるわけだからな、そういう人たちはな。うん。うん、だそういう人たちがすごいこれから、いろんなこと発信していくと思うよ。ね。だから政治家に、この前の選挙で2人通ったけど、そうだよな。だから4人になり、10人になり、100人になりった時に、大きく世の中変わるわけだよ。そうそうそう。やっぱりこう、助け合える社会を作るにはね、うん、そういう人たちの発言も大事になってくるから。そうだね。うん。かもしれないね。そう。そういうことでな。うん、はい。まあ、粛々と淡々とな。行きましょう。やっぱり受け入れて行動するしかないな。そうですね。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。